はい、皆さんこんにちは、ヤヨンでございます。スマブラスペシャルクリアゲッターですね。アドベンチャー、ずっとこのノーミスで最終決戦に勝利するというものを、挑戦してきましたが、未だにここが開かない。というのもこれノーミスっていうのはストック1でキーラダーズを倒すということでもなく、ノーコンでコンティニューなしで倒すということでもなく、第1ステージからボスラッシュキーラダーズまで全て1回も死なずにという意味なんですよね、きっとね。だからめちゃくちゃ難しいですよ、こんなちっちゃなマスなのに。こんなちっちゃマスが、ちっちゃいマスがめちゃくちゃ難しいわけです。なので今回はこれで、今回こそこちらをクリアしていきたいなと思います。さあ行きましょう。ということで、まあ、やっぱりね、私といえばね、ヨッシーなんでね、ユヤヨッシーでね、ユヤヨッシーだけでね、キーラダーズ倒していきたいと思います。もう後ろは関係ないね、後ろいらないから、まあお任せでいいや、もうこの際ね。よし、このヨッシーしか使いません。途中で、ギガクッパで負けようが、ヴァンパイアで負けようが、リオレースにやられようが、キーラにやられようが、ダーズにやられようが、ヨッシーが死んだ瞬間一番最初からというね、過酷な挑戦でございます。チェックポイントはなし、中間ポイントなしです。難易度をね、優しいにすればそりゃ簡単だと思いますが、やっぱりとても難しい。最高難易度でクリアしなければ面白くはない。行きましょう、最高難易度です。スピリットはこれにしました。よし、別に剣とかね、武器使わないんでね、まあ一番パワーが高いこいつで行きたいと思います。いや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 、ヨッシーだけだよ。まあ、ヨッシーならいけるよ。私のヨッシーだよ。ユヤヨッシーだよ。いけるに決まってるじゃないですか。さあ、行こう。最初はこれ茶番だからな、マジ。ここ、マジめんどくせえからね。ヨッシー、踏ん張りジャンプ2回できるんか。すごいね、それは。踏ん張りジャンプ2回はなかなか、ありだね。ヨッシーアイランドみたいだね。踏ん張りジャンプいっぱいできるって。一番使い慣れてるんですからヨッシーがね。まあこの辺はね、別に死ぬことはないと思うから、大胆なことしてってもいいよね、別に。回復もするし、どうせ。ほら、オッケー、はい、どんどん行こう。ワオーワオー、かない。帰れ。いやー暇だね。マジこの第一ステージ暇だわ。はい。チコが死んだ。おら。なんか変だなと思ったら、あ、ロケットがついてるからな。なんだよ。オッケー、さあどんどん行こう。さあ次はキーラさんが来るよ。あれ、まだダーズか。
あトマトが。はい、おオッケー、キツネ、よし頼む、オッケー、だいたいなんだ 50% ぐらいでバーストなのか。オッケー、オッケー、さあキーラさんやってきたよ、相手トマト、鼻がかゆいな。いやここ暇だよな、死なないでしょだってここ。まのんびり行こうね。さあボム兵祭り、オッケー、オッケー、さあ最終です、うっ、なんだよ、やめろ、あと白だけ、黒を倒してた、あ、キングクルル来た、キングクルルやっちまえ、あ、ネッカも来た、まだ来んの、はい、よし、やっと終わった。さあボスラッシュ気をつけていこうぜ。どんどん難易度が上がっていくからね。さあ最初はドラキュラ、ドラキュラガロンドルフかな。なかなか削りがいい。
OK。 まあまあまあいいんじゃないですか。 87% ドラキュラ 87% はなかなかいいと思いますよ。ラノ行こう。早いね、ダウンが。おう。OK。よし。いや、ガノン余裕だな。さあ次が26か、マルク。うわ、来た。何する？何もしない。デスビーム。あっぶれ。タピオカ。防災血管。ブラックホール。終わり。よし、マルクも結構簡単か。さあガリオム。あぶね。アップね。離せ。よし、よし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 。いいよいいよいいよ。いいんじゃないですか。オッケーオッケーオッケー。ギガクッパ。
オッケー、いいぞ、なんか来てるよこれ、いい感じだ。さあさあ、ラスボスリオレース、ドラゴン同士の対決だ。ドラゴンっていうのか、これマジか、待てこの野郎、左右中、あーくそ、あーいっちゃ、あマジか、やべやべやべ、油断すんな油断すんな、蹴出すの早いよ、くえ、右左中、オッケー、よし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 、オッケー、さあここまで来ました、キーラダーズだ、これがむずいんだって、こいつらがマジ強えがなぁ、もう。ここまでは茶番なんだよ、言っちゃえば。ここからなんだよ、本番が。さあ、行くぞ。いきなりそんなん使う？メラミ。でもよし、踏ん張りジャンプあるから意外といいんじゃないか、うねうねだ、気をつけろ、あ、何やってんの、あぶねえ、3つ、ふん、クロスレーザー打たせねえよって、あっぶねえ、今はジャンプ残ってなかったよ、よしキーラさん頼むぜ、おい覚醒しちゃったじゃないか、おめえもだよバカ野郎、よし行け、ナイス、さあ一緒に仲良く覚醒と言ってください、さあ仲良し制限波、ナイスナイスナイス、さあお友達、ハニワが来た、やめろやめろ、
何あの村人怖すぎ。ああ電車が来たぞ、電車とメラゾーマ、早くメラゾーマ爆発しろ。オッケーオッケーオッケー、いいぞ。世界の終わり、ナイス、マザンテ、ナイス。電光のエレカ、よし、オッケーオッケーオッケー、さあお友達、オッケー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 、いいぞ、いいよ。さあ仲良しといけんは、電車とメラゾーマ、あーやべ、よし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 、致命的なダメージは受けてない、うれうれだ、気をつけろ。オッケー、いいよ、来てるよ来てるよ、お前もだバカ、さあやり返せ、いいよいいよ、いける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 、お友達やめろよ、絶対こっち来んなよ、絶対こっち来んなよ、オッケー、おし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 、オッケー、いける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 ぞ、いけるいけるいける、キーラだけ、メラミメラミメラミ、オッケー、よっしゃやったやったやー、よっしー、さすがじゃん、やったいけた、ノーミスだよ、完全ノーミス来たわやった、いやだいぶキーラダーズ戦これ慣れたんだな、やっぱ慣れればいけるんだ。ああ。致命傷を食らなかったもんな、完全に今。いけたよ。やっぱ、私の使い手はヨッシーだ。いや、ヨッシーこそ、私の正義。スマブラで初めて使ったキャラはヨッシー。そう。そしてキーラダンスを脳みそ倒したのもヨッシー。ヨッシーなんだよ。やっぱヨッシーしかできねえわ。やったー。いやー難しかったー。難しいよ。あれは。マジでむずい。とても難しい。難しすぎるよ。感動のエンディング。やったー。これでさすがにクリアゲッターはクリアだろ？完全ノーミスだもん、今のは。ノーミスで、ヨッシー死んでないんだから。今のはノーミスでいいんじゃないですか？これはいいんじゃないですかね。さあ、開くよ。開くよ。
開くよな。よし。イエーイ。よし。お、ミュウだ。伝説のポケモン。ミュウが伝説幻だっけ？ちょっとわかんなくなってきたけど。ここでミュウが手に入るんだ、スピリット。レジェンド。全必殺技強化。いやー、コスト。1。コンプリート！スピリットポイント。1万。いや、おめえらじゃキーラダーズ倒せねえわ。お前らじゃ無理だわ。すげえな、なんかもう。キーラとダーズの世界の終わりから、ね。犬がね、犬と鳥で力合わせて奪還してるみたいな感じですか。やったよ。やっとアドベンチャーコンプリート。これで大乱闘クリア、アドベンチャークリア、スピリッツボールクリア。スピリッツ、ここはまあいいや。勝ち上がり乱闘、あとはここか。あと少しだね。あとこいろんな遊びだけだ。組手とかまだやったことないから、まあそれのんびりやりながら終わりでしょう。よし、いいんじゃないですかね。いい感じですね。はい、ということでもうアドベンチャーやりきったでしょ。これでもうやることないんじゃないですかね。いやー、キーラダーズ戦はもうマスターしました。はい、ということで、じゃあ今回はこれで終わりにしたいと思います。ぜひ皆さんもね、クリアゲッターアドベンチャーのところね、クリアするの面白いんでね、クリアしましょう。やっぱ難しいですけどもね、難易度とても難しいでやったらそりゃ難しい。まあでも本当にクリアできないと思ったらね、まあ、難易度下げてね、まあ、優しいなんかでやれば、まあ、すぐクリアできると思いますね。とりあえずね、クリアゲッター開けるのがいいんじゃないですかね。ということで、じゃあ今回はこれで終わりにしたいと思います。では皆さん、さよなら。